あっち近鉄の方、近鉄の方。おい進め。JR がここ。あ、来た。何これ。来た。端っこ。端っこ。見えた。あ、JR 東海の。コンコン。何これ。広っ。速度制限は確か85。あ、来た。おっと、あ、よし。早いね。うわ、かっこいいな、これ。ストップ。